第4ステージでは紡ぎ混声合唱団によります Born in the USA と題しまして、アラカルトステージを指揮北島大輔で演奏いたします。皆様ようこそ、つむぎファミリー第3回定期演奏会にお越しくださいました。私、指揮をしております北島と申します。もうずっと見ておられると思うのでご存知だと思いますけど、よろしくお願いいたします。まずですね、皆様にちょっと一つ謝らないといけないことが、このパンフレットなんですけど、開けていただいてお気づきの方はいらっしゃると思うんですけど、開けるとですね、ページの順番が国語の教科書タイプになってて後ろからどんどん始まっていくっていう感じになってまして、ページの終わりが大変間違っております。大変申し訳ございません。私実は、これを、原稿を印刷屋に出した担当なので、メンバーにここで謝れと言われましたので、ここで謝罪をさせていただきます。すいませんでした。はい、終わりましたので起きます。はい、このステージではですね、混声合唱、団によりまして混声合唱を聴いていただくことにいたします。今日このステージでは、アメリカにまつわる、作曲家とか編曲家による作品を 5曲ですね、集めてみました。まず第1曲目、The Battle of Jericho、 ジェリコの戦いとか、聖書の訳によりますと、エリコの戦いとかというふうに訳されます。この物語自体は、旧約聖書、の中の、物語なんですけども、というところまでの解説はジェリコの戦いの曲紹介の時によく聞かれると思うんですけど、どんな物語かってあんまりよく知らないですよね。ざっくり、申し上げますと、エジプトにすごく虐げられていたイスラエルの人たちがですね、神様にカナンっていうところ、現在でいうところのパレスチナのあたりですけども、まで、の土地を与えるから、イスラエルの人たちにですね、君たちに与えるからそこまで行きなさいというふうに神のお告げがありまして、イスラエルの人たちがそこに向かうわけなんですけれども、そこで、実はエリコ、このジェリコですね、エリコという町があって、そこが大変こうすごく頑丈に警備されていて、町の周りにすごく高い、塀があってですね、それを壊さないとその町を攻略できないというようなことになりました。で、それを率いていたのが、ジョシュア、この歌詞で出てくるジョシュアですね、聖書でいうところのヨシュア、がですね、神のお告げを受けるわけです。6日間その町の周りをぐるぐるラッパを吹いて回って7日目に、叫ぶんだというふうにお告げを受けて、その通りにしたらですね、その壁が一瞬のうちに崩れ去って、でそのエリコの町を攻略できたというような物語がこのジェリコの戦いというものの題材になっています。では、1曲目、ジェリコの戦い、The Battle of Jericho、 編曲はアメリカの編、でかなり有名な、編曲者作曲者でありますモーゼス・ホーガンの編曲です。では1曲目お聴きください。Yeah.
シェナンド、歌を聴かれた方はすごく多いと思います。アメリカの非常に、有名なアメリカの民謡ですけれども、この本当の意味っていうのは実は あまりよく分かっていないらしいです。歌詞カードの訳をですね、プログラムの中に挟まさせていただいてますので、そちらを読んでいただいたら英語の、なんとなくの意味は分かっていただけるかと思いますが、一説によりますと、このシェナンド、シェナンド川が流れている地方ですね、にもともと住んでいたインディアン、先住民族ですね、インディアンの方たちが、ミシシッピ州の、移民ですねたちに、追い出されて、遠く、ミズーリ州を渡って遠いところに連れて行かれる、シェナンドの、川の流れ、輝く谷のその美しい風景ですねを、もう一度見てみたい、でも遠くに離れてしまってもう見ることができないっていうような悲しさをすごく、素敵な綺麗な、メロディーに乗せて歌います。シェナンドお聴きください。Across the
ここまで合唱、ばかりを聞いていただきましたので、ここでプチピアノコンサートということで、はい、拍手。北島のピアノ演奏をしばしお楽しみください。以上です。この曲皆さんご存知の方いらっしゃいます？結構ご存知じゃないですか？ご存知の方、はい、あんまり知らない。この曲、弦楽 あのためのアダージョという曲でですね、クラシックの世界では非常に有名な曲です。で、どこかでおそらく聞かれたことがあるんじゃないかと思うんですが、この曲をですね、作曲しましたのが、次に3曲目にお聴きいただきますダ・クーリンの、作曲者サミュエル・バーバー、でございます。サミュエル・バーバーという方はですね、優れた作曲家として、非常に、アメリカの作曲家として非常に有名な方なんですけれども、もともと大学、音楽大学の時代はですね、作曲家として、作曲の勉強以外にですね、ピアノの勉強、あるいは声楽の勉強もされていて、すごく優れたですね、バリトンの歌手だったということらしいです。で、その関係もありまして、オーケストラの曲とかそれ以外に、声楽曲とか合唱曲も大変多く残しております。では、3曲目サミュエル・バーバ作曲の、男性合唱、混声合唱の曲ですね、ラ・クーリン。
次に演奏いたしますのは I am not yours。 アメリカの、女流詩人であります、サラ・ティズデルの、作品です。で、詩の訳詩ですね、見ていただいたら、お分かりの通り、彼女、そのサラさんですね、非常にモテたようでございまして、その片鱗が垣間見えるシーンになっております。で、この曲を作曲いたしました、ランドル・ストループという、作曲家なんですけれども、今日演奏いたします、このステージで演奏いたします5曲の中で、アメリカにまつわる、作曲家編曲家、いろいろで出てきたと思うんですが、この5曲の中で唯一、まだ存命の、作曲家でいらっしゃいます、アメリカの作曲家60何歳だったかなと思います。またホームページをご覧ください。では4曲目、I am not yours を楽しみください。I want to
このステージ最後に聴いていただきますのは、アメリカといえばこの作曲家、スティーブン・フォスターですね。フォスターの曲は皆さん本当によくご存知だと思います。その中で、最も有名な曲の一つネリー・ブライを聴、いていただきます。はい、では5曲目どうぞお聴きください。本日は皆さん、こんな川西のとこんな川西って言ったら怒られます遠いところ、本当に来ていただきまして本当にありがとうございました。ですね、最後に一つ言い忘れたことがありますので、宣伝をさせていただきます。つむぎファミリーは団員を募集しております。はい、はいはいはい、団員を募集しております。団員を募集しております。はい、3回言いました。我々はですね、本当に女性はまだ大学生の子も多いんですけども、男性は、ほぼ社会人でやっておりまして、週末には練習をしておるんですけれども、なかなか人数がやっぱり集まらない、という苦労があります。で、今日やっと全員揃ったような感じなんですね。だからやっぱり母数を我々は増やしたいと思ってまして、そのためにもぜひ新規メンバーを大募集しております。はい、はい、というわけでぜひ、少しでもご興味のある皆さんが、おられましたらですね、ぜひこの後、このメンバーの方にお声掛けをいただきましたら、本当に大歓迎をいたします。お菓子も必ず用意いたします。はい、というわけでよろしくお願いいたします、という宣伝でした。お願いします。はい、ではですね、皆さんにもう短い時間ではありましたけども楽しんでいただきましたので、最後にアンコールということで、勝手にアンコールしちゃっていいですか。はい、アンコールということで
最後に1曲演奏いたします。多分皆さんもご存知のかと。
本日の演奏会についてアンケートのご記入をお願いしております。1階ロビー、2階ロビーにて回収しておりますので、ご協力くださいますようお願い申し上げます。本日はお忙しい中ご来場いただきまして誠にありがとうございました。お忘れ物などございませんようお気をつけてお帰りください。